ターは7番相澤。最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。第2球投げた、見送ってストライク。投球はこれから3球目、低めスクリュー外れてボール。第4球を投げた、アウトコース高め、スライダーは外れてボール。第5球投げた、ボール。第6球を投げた、スローカーブ外れてフォアボール。この回2人目のフォアボールです。第9球ストレート見送ってストライク。第2球2球目空振り。第3球を投げた、1球外してボール。投げました、ボール。さあ5球目打ちました、いい当たり、三遊間の当たり、二塁フォースアウト、アウト、ゲッツー、スリーアウトチェンジ。先ほどのプレーです。ワンアウト満塁のチャンスでしたが得点には至りません。4回の表が終わって1対0、カープ現在1点折り。ジャイアンツこの回はクリーンアップからの攻撃になります。先頭バッターは3番丸。第9球外角低めいっぱいストライク。第2球投げました、打ちました、ショート左への打球、一塁送球、あっと落とした落とした、ファーストのエラーが記録されます。さあノーアウトで同点のランナーが出ました。第9球投げました、まっすぐ見送ってストライク。1球目ストライクから一塁ランナー出た、キャッチャー二塁へ送球、盗塁を許します。ランナーを進められてしまいました。さあリプレイです。第3球を投げました、危ない球、次が4球目投げました、危ない球、次が5球目投げた、外角、ボール。第6球は流し打ち、どうだ、ライト前ヒット、ライトバックホーム、岡本ナイスバッティングです。カープなおもピンチが続きます。右のバッターボックスは5番ビアヌエボ。カープ一打同点のピンチを迎えています。第2球投げた、2球目ストライク。第3球を投げた、バッターの足元。第4球を投げた、打ったに当たりだ、ライナーやった、レフト前クリーンヒット、カープ追いつかれました、1対1。同点の場面映像でご覧いただきましょう。ノーアウトランナー一塁二塁となりまして、ゲレール第1打席は内野フライに倒れています。さあ次の投球ストライク、さあ2ストライクと追い込んだ。投球はこれから3球目、外れた、ボール。投げた、ストレートはボール。次は5球目打ちました、1・2塁間抜けた、ライトバックホーム、ゲレーロいいバッティングを見せました。カープなおもピンチが続きます。ノーアウト満塁となりまして、ヨーカープここは外野フライも避けたい場面です。第9球外角低め外れてボール。第2球打った、痛烈な当たり、セカンドフォースアウト、カープ勝ち越しを許します。カープなおもピンチが続きます。右バッターボックスは8番小林、第1打席はファールフライに倒れています。第9球投げました、見送ってストライク。第2球スライダーボール。第3球を投げました、決まった、ストライク。第4球を投げました、ストレート、空振り三振。4回の裏が終わりまして2対1、ローレンスとうとう打たれてしまいました。
この回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターピッチャーローレンス、危ない球。第2球投げました。2球目ストライク。第3球は3球目空振り。追い込んで第4球を投げました。打ちました。ファールボール。第5球投げた。変化球、空振り三振。低めの変化球でスイングアウトを取りました。投げた、低めボール。第2球投げた、打った。打球はセンターへ、ヒット。田中ナイスバッティングです。さあワンアウトから同点のランナーが出ました。バッターは2番菊池、これが3度目のバッターボックス。第1球投げた、スクリューはストライク。第2球、一塁ランナー走った。二塁送球はどうだ、盗塁成功。ランナーを進められてしまいました。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。第3球を投げた、空振り三振。菊池全くタイミングが合いません。リプレイをご覧ください。左バッターボックスは3番松山、ひときわ大きな声援が聞こえます。第2球危ない球。第3球を投げました、見送ってストライク。次が4球目、投げました、打った、抜けた、センターバックホーム。二塁ランナーホームイン。ジャイアンツ追いつかれました。2対2。リプレイで同点の場面をご覧いただいています。右バッターボックスは4番鈴木。第9球変化球ストライク、アウトローへ、タイミング合いません。第2球打ちました。吉川ボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト。スリーアウトチェンジ。5回の表が終わって2対2か。この回1点返して同点としています。ジャイアンツこの回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターはピッチャー田口、初球ストライクから投げました。2球目空振り、これで追い込みました。第3球を投げました、ボール。第4球を投げました、アウトロー。スライダーは外れてボール。次が5球目投げた、流し打ち、ファール。第6球を投げた、外角低めいっぱい、見逃し三振。第9球投げた、決まってストライク。第2球投げた、高速シンカー空振り。追い込んでから投げた、低めボール。さあ4球目見送ってボール。さあ5球は5球目投げました、ボール。第6球を投げました、打った、流し打ち、ライナーだ。ライト後ろにそらした、ボールは中継。坂本ツーベースヒットを放ちました。カープピンチを迎えます。先ほどのプレーです。バッターは2番吉川、この後に控えているのは丸。第2球投げました、2球目ストライク。投げました、スライダーはストライク。少し迷ったか。投球これから4球目、流し打ち、どうだ。一塁送球、阿部うまくさばいています。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。第9球
投げました。高速シンカーはボール。まずは低め。投げた。スライダーボール。外へ。第3球を投げた。ボール。さあ4球目。ここは勝負しません。さあここで試合の流れを左右するターニングポイント。第1球投げた。初球を打ちました。フラフラッと上がった。セカンドが落下点に入りました。取りました。これで3アウト。さあリプレイです。ローレンス見事に流れを断ち切りました。さあ試合終了まで何が起こるか分かりません。ゲームは後半に入ります。トップバッターは西川。投げた。打ちました。ファールボール。第2球投げた。内角高め。ボール。第3球は流し打ち。ビアヌエバダイレクトでボールを掴んでアウト。ワンアウト。第1球投げました。アウトローを見送ってストライク。1球目ストライクから投げました。危ない球。投球は3球目。投げました。変化球ストライク。インローへ。タイミング合いません。次が4球目。投げました。インハイ。空振り三振。右バッターボックスは7番相澤。今日はショートゴロとフォアボール。投げました。決まった。ストライク。タイミング合いません。第2球投げた。決まった。ストライク。少し迷ったか。投球はこれから3球目。ボール。投球これから4球目。危ない球。投球これから5球目。打ちました。いい当たり。ライナー破った。ライト前ヒット。クリーンヒットです。いいバッティングを見せました。さあ2アウトから勝ち越しのランナーが出ました。バッターは8番阿部。今日はショートゴロとショートへの併殺打。第9ストライク。まずは決めてきました。第2球投げた。2球目ストライク。第3球を投げた。外れた。ボール。一塁へ一つ牽制球を送りました。第4球を投げた。外角高めへ外れてボール。一塁牽制球を送ります。タッチセーフ。投げた。打ちました。ファール。次が6球目。投げました。外へ逃げるスライダー。空振り三振。6回の表が終わって2対2、現在同点です。6回の裏、これからジャイアンツの攻撃に入ります。先頭バッターはビアヌエバ。投げました。危ない球か。ここは引っ張りに警戒します。投げました。外角高め見送ってストライク。第3球を投げました。外角低め見送ってストライク。次が4球目。投げました。打った。三遊間破ってった。ビアヌエバナイスバッティングです。さあノーアウトで勝ち越しのランナーが出ました。バッターは6番ゲレーロ。ゲッツーだけは避けたいところ。まずは一塁牽制。一塁タッチセーフ。投げた。初球送ってきました。ピッチャーへ転がした。一塁はアウト。ランナーは二塁に進みました。カープピンチを迎えます。第9投げた。マシンで捉えた。ショートから一塁送球。アウト。よう。いい当たりでしたがショート正面でした。これで2アウト。ランナーは2塁変わりません。第9投げた。見送ってボール。第2球投げた。決まってストライク。投げた。ボール。次が4球目。投げました。打った。
レフトの左にボールが上がっている。ヒット。二塁ランナーそのままホームへ向かった。カープ勝ち越しを許します。3対2。さあ先ほどの勝ち越しの場面です。